で塩水に含まれた土砂が堆積したり浸食したりしながらこの面に堆積します。これちょっと箇所が勾配がどんどん急になってますから、上流から急させているわけで、最初下流に進む波ができてますけど、だんだん上流に進む波が発生したのが分かると思います。もう一回、これデューンですね。下流に進んでます。そいつがだんだん上流に進むようになるんですね。なおかつ非常に大きい波が発生して、それが今上流にどんどん進んでいるのが分かります。こういった波、混濁流の研究がなんで大事なんだとおっしゃるかもしれませんですけど、MPS 法って書いてある標準的な粒子法だと、かなり圧力のちらつきが激しい。で、一番下のところが全部高精度化を行った最終結果なんですが、割と、圧力分布としてはまともな形になっていると。で、水面が青いのはですね、これ水面のゼロ圧力の粒子を濃い青で示しているんですけども、その領域が上の方向だと水の中まで潜り込んでるんですけど、ここになるときれいに水面がうまく捉えられているのがお分かりいただけると思います。で、粒子のスケールは一緒なんですけど、解像度は変えてないんですけど、この辺の作用するような領域もノイズが少ないので、より細かく捉えられているのがお分かりいただけると思います。こんなふうに交易と、それからあれですね、こういうブロックの動きですね、それからこのマウンドの流状体の動きをカップリングして計算したものです。旋屈口が出てきて、被覆ブロックが落ちていって、ある程度のところまでこいつが滑り出すと、この辺に滑り面が入って、で、ずるずるっと計算がその上を滑って、まだ滑りませんね。もうちょいできます。旋屈口の中に落ちて、ということで、最初から最後までですね、一個のモデルで、投資で追うことができる。この渦っていうのは、こう水面を巻き込みます。こっちの回転、こっちの回転で、こっちはこっちに回転するので、ここの水面がぼーっとこう下に来るんですが、波が来た後に、この縦方向にこう伸びてる。タイトルにの内容を言ったところの、例とを示しているということになるんですけど、どういうところに注目して計算しているかというと、こんなようなシートフローですね、粒子群が群として動くようなところに注目して計算してきているということになります。で、これまでの研究を見ているとですね、こういうふうに振動流下ではですね、非定常ですから、骨格構造がですね、その非定常性を持つと。ただし、今までの計算を見てもらうと、数周期でも大きく大粒子が上に浮上するような過程が見受けられると思うんですけど、こういう計算を通じて、例えばこういう計算断面の中央分面ですね、の内部の流速どうなっているのか、これコンター図でちょっと示しているんですけど、こちらが水平方向の流速で、こちらが一直方向の流速です。どういうところがあるのかというと、産地の渓流河川であるとか、先ほどからも、流昇は物流をラブラ的にですね、観察するということと、流行、どんな特徴があるかというと、こういった冷気の集積部の前ではですね、ご覧の通りですけど、この水面下、左面からですね、水の、が出てたりですね、浸透したりするような状況もある。それから砂を含むですね、波がこう押し寄せてくる。で、溶化点ですけど、ジェットがこちらウールマン先生ですねが考えておるところでございます。以上で発表があります。名古屋大学西田でございます。今日このような機会を与えていただきまして、自身のこの大津波で随分お伝えして、こういったけども、問題に関わったときになかなか現地そのものが難しいので、そのうちの検討しました。先ほど渡辺先生のところで砂の巻き上げの話があったんですが、砂は割と沖の方に運ばれているんですけども、礫が上の方に運ばれていって、それでこんなバームが形成されると。で、本来下向きの力の方が大きいのが相当寄与しているんだろうということが分かってまいりました。数値計算とかもやってるんですけども、礫の中に染料を流して実験やってやると、やっぱり流し始めたところが沖の方に戻っていって、最果体から混ぜた実験なんですけども、
砂の上に礫を置いてこう実験してやると、砂の層がこうだったわけでございます。でモデルはやはり波の場、空気も一緒に溶いているので、その流体を溶く場で、流体を溶くときには透水層も一緒に溶こうについては、ちょっとモデルがちょっと複雑なんですけども、とにかく浸透流とか考慮している、そういったものを、組み込んだということでございます。ができまして、それを、使っているということでございます。一応低い構造物の周りの線窟の実験値と、シミュレーションの結果でございます。これそこで崩れている様子があるんですけども、ちょっとこっちでは分からないんですが、一応この程度ぐらい、計算で再現ができるようになったと。この越流線窟の事例ですけれども、に対して上の方が我々がやってきたモデルで計算したものでございます。今のアニメーションなんですが、これは越流した時の地盤内のこれまたちょっと後で出てきますので、ちょっと時間の都合があるので、ちょっと省略させていただきます。でもう少し大きいスケールの実験も行いました。実験と計算をしたところで、越流をさせて、線窟の進展してくる様子を計算して、その最終結果と、ちょっと分かりづらいんですけども、実験の時にはフロートが埋めてあって、加速度計の入ったフロートが入ってて、それがいつ流れ出すかっていうところで、どの位置がどの段階でこう動き出したかっていう、そういう時間ですけども、それの比較をすると少し時間的なところでは若干まだズレがあるんですけども、だいぶ近いものが得られるようになったんじゃないかなということでございます。それから計算結果の一例なんですけども、赤が冬差濃度です。ちょっと深く掘れるパターンと、浅く広く掘れるパターンと2つ出てまいります。でこれはこういう流れが卓越するんですが、ところでどうも線窟のパターンが変わってきそうだということが計算上分かってきたということです。コンクリートだとちょっと福岡すぎるので、ちょっと玉石、それよりは玉石のような形